発見された場所や時代とはどう考えても辻褄が合わない謎の遺物たち。人はそれを場違いな加工物、アウト・オブ・プレイス・アーティファクツを意味する言葉の頭文字を取って、オーパーツと呼びます。本来なら石焼きの道具を使っていたはずの時代にありえないほど精密な金属のメカニズムが見つかる。平安貴族が優雅に蹴鞠をしている庭のど真ん中にネオンが激しく点滅するゲーミング電柱が鎮座しているような圧倒的な場違い感です。あまりの違和感にこれまでの歴史の常識は衝突を起こしてしまいます。これまで、こうしたオーパーツの多くは宇宙人の仕業だ。いやアトランティスのような失われた超古代文明の証拠だとオカルトや都市伝説のベールに包まれて語られてきました。しかし時代は変わり現在、2025年から2026年にかけての最新科学は、考古学のあり方を根底から覆しつつあります。医療用をはるかに凌駕する超高精度の CT スキャン、AI を駆使した計算言語学による未解読文字の分析、そして原子レベルで年代や成分を特定する化学分析、これらの最新テクノロジーが何世紀にもわたって沈黙を守り、時には専門家すら欺いてきた異物たちの本当の姿に、次々と終止符を打ち始めたのです。科学のメスが入った結果、そこから見えてきたのは何だったのでしょうか。私たちの想像をはるかに超える古代人の本物の英知か、それとも人間の欲望が巧妙に作り上げた安っぽい偽造品なのか。あなたは歴史の闇にうずもれた超古代文明を信じますか？それとも、すべては誰かが仕組んだ巧妙なフェイクだと思いますか？今回は、最新科学が暴き出した教科書が書き換わるほどの衝撃的な真実はいつも真実を皆さんと一緒に目撃していきたいと思います。1901年ギリシャ、アンティキティラ島の切り立った崖の下、激しい嵐を避けて停泊していた海面取りの漁師たちが、海底約40メートルに沈む古代の貿易船を発見。引き上げられた数々の財宝の中に、それは紛れ込んでいました。当初は誰も見向きもしなかった緑色の錆に覆われた石のような塊。しかし、博物館の保管庫で乾燥し、ひび割れたその隙間から精密な歯車が顔を覗かせた瞬間、考古学の時計の針は狂い始めました。それが現代科学が唯一本物と認めた究極のオーパーツ、アンティキティラ島の機械です。製作されたのは紀元前2世紀から1世紀。驚くべきことに、この青銅の塊の中には30個以上の歯車が複雑に噛み合い、天体の動きをシミュレートする緻密な回路が組まれていました。前面のダイヤルを回せば太陽と月の位置、日食や月食の予測、さらには古代ギリシャ最大の祭典であるオリンピックの開催年までが寸分の狂いもなく弾き出されたのです。これがいかに異常な事態か冷静に考えてみてください。このレベルの複雑な歯車機構が再び人類の歴史に現れるのは、14世紀のヨーロッパで作られた大型時計を待たなければなりません。当時の技術力ではこれほど微細な歯車を作ることも、それを天文学と結びつけて計算機にする理論も存在しないはずでした。そして2024年、グラスゴー大学の研究チームが最新の統計的モデリング技術を駆使し、新たな事実を突き止めました。カレンダーリングに刻まれた穴の配置を解析した結果、これが365日の太陽暦ではなく、月の満ち欠けを基準とした354日の太陰暦を極めて正確に再現していたことが裏付けられたのです。2000年以上前、すでに人類はデジタル時代の先駆けとなるアナログコンピュータを完成させていた。しかしここで一つの冷酷な事実が浮かび上がります。この機械を生み出した驚異的なテクノロジーはなぜ後世に継承されず、1400年もの間歴史の表舞台から忽然と消え去ってしまったのか。失われたのは技術か、それともそれを受け入れる社会の余裕だったのか。歴史のミステリーが深まる中、私たちは次なる伝説の遺物へと視線を移します。そこには古代の砂漠でエネルギーの概念を書き換えようとした人々の足跡がありました。アンティキティラ島の機械が超高度な歯車という機械工学の結晶ならば、次にご紹介するのは人類のエネルギー史を根底から揺るがすかもしれない遺物です。イラクの首都バグダッド近郊、1936年、この地で発見された高さ14センチほどの小さな土器が考古学会に終わりなき論争を巻き起こしました。通称、バグダッド電池。その構造は驚くほど現代の乾電池に酷似しています。
アスファルトで密封された土器の中には銅の筒があり、さらにその中には鉄の棒が差し込まれていました。そこにブドウ液などの酸性の液体を満たせば化学反応によって電気が発生する。これまで多くの研究者がこの仮説に挑んできました。しかし得られる電圧はせいぜい 0.5V 以下。アリの肩叩き機を動かすのが精一杯というレベルで実用性はないと切り捨てられるのが常でした。ところが2026年1月、物理学者のアレクサンダー・ベイゼス氏による報告がこの停滞した議論に激震を走らせました。最新の化学分析に基づき、当時入手可能だった材料を厳密に再現した二重電池モデルによる実験。そこで叩き出された数値は難度 1.4V 以上。ゲームボーイで使う単三電池とほぼ同等の出力を2000年前の土器が叩き出したのです。もしこれが事実なら、古代の職人たちはテトリス三昧、現代の私たちと同じように電気の力を使っていたことになります。その用途として有力視されているのが電気メッキです。安価な銀の装飾品を金液に浸し、この電池で電流を流して表面を金ピカに仕上げる。王たちの富を演出するための秘密のハイテクだったというわけです。しかし慎重な考古学者たちは今もこう問いかけます。電気があったのなら、なぜ配線や電球が見つからないのかと。実は、類似の容器からは呪文が書かれたパピルスが見つかることも多く、現在も神聖な薬や文書を守るための呪術的な容器だったという説が主流です。強力な電圧はメッキ用ではなく、触れたものにショックを与えて神の奇跡や魔術の威力を演出するためのギミックだったのかもしれません。古代の発電所か、それとも信仰のための演出装置か。2026年の新発見は、私たちに目に見えるものだけが歴史のすべてではないと告げているようです。さてこうした知的な興奮を呼ぶ大パーツが存在する一方で、歴史の裏側には私たちの信じたいという純粋な気持ちを逆手に取った冷酷な罠も仕掛けられています。次に、人々の欲望が作り上げた偽オーパーツの闇に迫ります。歴史の深淵を覗き込むとき、深淵も私たちは常に未知との遭遇を期待しています。しかしその純粋な好奇心の陰には、人々のロマンを食い物にする巧妙に仕組まれた罠が潜んでいることも事実です。いわゆる偽オーパーツ。これらは発見された瞬間には世界を熱狂させますが、科学の光を当てた途端砂の城のように崩れ去っていきます。その象徴とも言えるのがペルーのイカの石です。数千個もの石に刻まれていたのは、恐竜と共に生きる人間や、高度な外科手術を行う様子でした。これを見た人々は、人類の歴史がひっくり返る、と色めき立ちましたが、真相はあまりにも脱力するものでした。地元の農夫が、観光客に高く売るために歯医者のドリルを使って自分で掘ったんだ。古く見せるために牛のクソと一緒に焼いたよ、とあっさり告白したのです。まさに、時空を超えた超古代のメッセージだと思って必死に解読していたら、実はただの近所のおじさんの薄い本だったくらいのやり場のない虚しさが漂う結末でした。また中国のエイリアン伝説、ドロパストーンも同様です。1万2000年前に不時着した異星人の記録だとされましたが最新の調査の結果、この石を発見したとされる教授も、所属していた大学も、記録上のどこにも存在しない完全な空想の産物であることが判明しています。さらにメキシコのアカンバーロいやアカンバロの恐竜像、3万点を超える土偶の年代を最新の科学技術で測定したところ、それらは紀元前どころか1940年代に作られた焼きたての新作であることが確定しました。なぜこれほどまでに多くの偽造品が生まれるのでしょうか。そこには金銭的な利益だけでなく、自分の信じたい物語を真実にしたいという歪んだ情熱が隠れています。しかしこうした悪意ある創作は、決して海の向こうだけの話ではありません。実はここ日本でも一人の男の指先によって、国の歴史そのものが20年間にわたり完全にジャックされるという前代未聞の事件が起きていました。それが2000年に発覚した旧石器捏造事件です。主役の名は工藤氏藤村真一。彼は行く先々の遺跡で次々と数万年前、数十万年前の石器を掘り当てました。そのあまりの的中率にマスコミや学会は彼を畏敬の念を込めてこう呼びました。神の手と。しかしその実態は神の奇跡などではなく、あまりにも稚拙な自作自演でした。2000年11月、
毎日新聞が放ったスクープ映像。そこには、夜明け前の静寂の中誰もいない発掘現場に忍び込み、あらかじめ用意していた石器を地面に埋め、丁寧に足で踏み固める藤村氏の姿が鮮明に記録されていました。この瞬間に彼が積み上げてきた日本人のルーツを数十万年遡らせるという華々しい成果は、すべて砂上の楼閣として崩れ去ったのです。冷静に振り返れば不自然な点はいくつもありました。石器の断面には埋め込む際にヘラでこすったような新しい傷跡があり、本来なら人間が住めるはずのない激しい火砕流の堆積層からなぜか石器だけがポコポコと顔を出していました。1億年前の恐竜の化石を掘り出していたら恐竜の歯にモノクロのポテチ袋が挟まっていたくらいのデタラメさです。しかし当時の日本中が世界最古の発見という熱狂に浮かされ、誰もその矛盾を直視しようとはしませんでした。なぜこれほど明白な嘘が20年も放置されたのか。そこには日本の歴史を世界一にしたいというナショナリズム、そして神の手というカリスマを疑うことを許さない学会の閉鎖的な体質がありました。この事件により日本の前期、中期旧石器時代の研究は、文字通り白紙に戻されることになります。教科書からは多くの記述が削除され、日本の考古学の信頼は地に落ちました。しかしこの手痛い教訓は、日本の考古学を再生させるきっかけにもなりました。現在では発掘現場のビデオ撮影による厳格な記録化が義務付けられ、精神論ではなく徹底した科学的検証を重視する、世界でも極めて厳格な調査体制が確立されています。人間が意図的に作り出した偽りの歴史、その罪深さを私たちは学びました。しかし世の中には悪意がなくても私たちを惑わせるさらに巧妙な罠が存在します。それは人間ではなく地球そのものが仕掛けたいたずら。自然が生み出したあまりにも人工物じみた異物たちの正体に迫ります。これまで見てきたように、人の手による本物の英知や、あるいは巧妙な嘘が歴史を彩ってきました。しかし私たちが最も謙虚にならなければならない相手は、他でもない大自然そのものです。時として地球は何億年という気の遠くなるような時間をかけ、人間が設計図を引いたとしか思えないほど完璧な造形物を作り出すことがあります。これらはあまりにも形が整いすぎているために、しばしば超文明の遺物と誤認されてきました。まずアフリカ、ガボン共和国で見つかったオクロの天然原子炉です。18億年前の地層から明らかに核分裂反応が起きた形跡が見つかった時、世界は先史時代に原子力発電所があったのか、と色めき立ちました。しかし最新の地球科学的な分析が導き出した答えはさらに驚くべきものでした。当時この場所には高濃度のウランが奇跡的に集まっており、そこに地下水が流れ込んだことで偶然にも天然の連鎖反応条件が整ってしまったのです。誰の設計図もなしに地球が自らスイッチを入れた。血卵らスイッチしたわけです。次に南アフリカのクラークスドープスフィア。30億年前の堆積岩から見つかった精密な溝が刻まれた金属質の球体です。そのあまりにも整った姿からエイリアンの落とし物とまで言われましたが、正体はノジュールと呼ばれる堆積物の中のミネラルが結晶化したもの。30億年という歳月はただの石を精密な機械部品に変えてしまうほどの魔法を持っていました。そして中国のバイゴンで見つかった鉄のパイプ。15万年前の地層に山の中から湖に向かって複雑に張り巡らされた配管のような鉄製の管。これも古代の給排水システムかと思われましたが、正体は化石化した樹木の根でした。鉄分を多く含む地下水が朽ちゆく根の形をトレースして鉄の管を作り上げた。自然が仕掛けた巧妙な型抜きだったのです。これらの天然オーパーツたちは私たちに大切な教訓を突きつけます。あまりにも人工物に見えるからといってそこに必ずしも知性や意図があるとは限らない。地球という巨大な実験室は、時に人間以上のエンジニアリングを見せつけることがあるのです。私たちがありえないと目を疑うとき、それは歴史の謎ではなく単に自然の力を過小評価しているだけなのかもしれません。これまで私たちは歴史の異常値ともいえるオーパーツの世界を旅してきました。科学のメスが入るたびに、あるものはその真の凄みをあらわにし、あるものは偽りの仮面を剥がされました。ここで一つの疑問が浮かび上がります。最新科学がこれほどまでに明快な答えを出し続けている今、
なぜ私たちは依然としてオーパーツという言葉にこれほどまで心を揺さぶられ続けてしまうのでしょうか。そこには既存の教科書や権威が隠している禁じられた真実をこの手で掴みたいという人間が根源的に持つ知的好奇心があります。私たちが知っている歴史は実は完成された地図ではなく、まだ真っ白な空白だらけなのではないかという抗いがたいロマンが私たちを突き動かすのです。さて今回の旅はいかがでしたか。皆さんの熱い感想をぜひコメント欄にぶつけてください。この動画があなたの知的好奇心を少しでも刺激したならチャンネル登録と高評価をお願いします。その一途が次なる謎を解き明かすための確かな力になります。歴史はあなたが目を向けた瞬間に新しく書き換えられるのを待っているのです。それではまた次の世界の真実でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。